取引をしましょう。記憶に関する取引を。夢の中で光を、水晶の灰を見た。あの輝きがささやく。成長なさい。これは星空の偶話。名もなき者よ、命なき者よ、高原の彼方より訪れ、群生の光をまとわん。さあ、太陽風に乗れ。そなたはやがて我が懐に、その光だけを目指せばよい。だが光は燃え始めた。雲を貫き、やがて金色の死とかす。塔は倒れ、人々は散る。太陽は時期落ち、凶悪なる気象を覆う。されど地上の幼子よ、恐れるな。いずれ訪れし荒野は邪を払うよ。わだちをたどりて、嵐に拝謁せよ。天体は火を守り、万物をつなぐ根を思案する。それはつぐむ宇宙の中核にある冥無のように。耳を傾けよ。さすれば群生の在りかを知るはず。旅路の杖で大地を叩け。それらは言う。一度、二度、目が大樹になり、甘露が枝より落ちると、その病も毒も癒す。目を閉じよ。それらは言う。迫る暗海に心がはばかられぬように、その魂が鉛のように重く、足を麻痺させるから。かの荘厳な城門を開け。それらは言う。青金石の石板を拾え。読み上げるのだ。そのレンガがどこで焼かれ、その壁を誰が築いたのか知っていると。そしてそれらは言う。果てに至りし者よ、全てを抱く楽園へと向かえ。この声援に参じ、億万の鼓動を聞け。そして抱きしめられるのだ。見よ、宮廷の宝冠は騒ぎ、水府は泥酔した。聞け、胸中の稚児は引きし、波は夢へ。はかりは崩れ、形なき諸君を迎える。最後にその身で世をはかり、万般を心に刻め。それらは言う。これこそそなたの歩む道。ああ、秋ビルよ、再び旅に出よう。今宵、無数の星が流れる。もし正しい一筋を選べたら、そなたの望みを千の世界へと届けるだろう。